皆さん、ハロハロ、2時3時遅くまちのレバの会のハロです。どうも、こんばんは。久しぶりなんですけど、20分ぐらい前から、しゃっくり止まんなくなって、ちょっと、止まった？止まった？止まったかも。は？ふざけんなよ。ずっとしゃっくり止まんねえから、そのまま配信したら一番おもろいやろと思ったのに、今止まんなよ。ちょっと、もう一回出てくん。ちょっと待って。は？違うって、30秒前まで出てたんだって。20分ぐらいずっと。おい、いや、嘘じゃないんだって。嘘じゃないんだって。もうほんともう死ぬんかなって思ってたんだから。このまま。なえたー。